ざいます。今日はあいにくの雨です。昨日たくさん降りましたので、今日の朝から、昨日からスパイスに漬け込んだティッカーを焼いていきます。鶏のもも肉、骨のないところ、骨なしで、皮を取っております。はい、高タンパク、低カロリー、ダイエット食品最高ですね。でスパイスが効いているので、カロリーは抑えめで味がしっかりついている。これとサラダ、最高の組み合わせです。ぜひとも注文ください。タンドリーティッカーです。